ヘルメットエアコン G3 目標額達成しました。ありがとうございます。4名の支援者の方が残り23人となっております。ヘルメットエアコン G3 はですね、世界初の頭部連続冷却第4作目となります。長い長い歴史があります。たくさんの方の頭を冷やしてきました。まだリターンたくさんございますので、ぜひご覧になってみてください。キャンプファイヤーと検索してヘルメットエアコン G3 と入れていただければここにたどり着くことができます。ぜひご覧ください。